よし、あれさ、は、よし、よし、よし。こんばんは。12月15日火曜日の夜でございます。平山茂です。どうも皆さん、今日もお疲れ様でした。本当にお疲れ様です。今年も残りあと15日ということですよ。16日ですが、もう半分が終わりました。早い。そして寒い。本当に体調だけはしっかり気をつけてくださいね。僕はちょっと体調崩しましたけども、もうほぼほぼ復活しております。年末に向けてもう一個ギアを上げて頑張っていきたいと思います。大丈夫ですからね。大丈夫だよ。大丈夫、大丈夫だから。大丈夫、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 大丈夫だよ。今日はですね、ちょっと年末に引っ越すんですけど、ちょっとね、いろいろ片付けをしておりましたら、ちょっと面白い写真がね出てきたので、ちょっとご紹介できたらなと思いまして、全部でとりあえず4枚あります。1枚目はですね、アメリカのミュージシャンの方と一緒に撮った写真ですね。ビルボードでも1位を獲得したことがあるバンドのボーカルの方と一緒に撮った写真をね、分かる人はね、1人いるかいないかだと思いますけども、一応お見せしますね。こちら、分かるかな。ミスタービッグ、ミスタービッグって呼ぶ方もいらっしゃいますけども、アメリカのバンド、ロックバンドですね。ロックバンドのボーカル、お名前がエリック・マーティン、エリック・マーティンさんと一緒に撮った写真でございますね。これいつ撮ったのかと言いますと、僕が19歳の頃、20年前ですね。若い。さあ、エリック・マーティンさんとの写真がこちら。続きまして、これもすごいですよ。これは世界的というよりはもう日本で有名な格闘家、そしてちょっとね、もう白血病という病でね、ちょっとこの世を後にしてしまった青い目の侍っていうんですか。こちら、ドン。こちらは K-1 ファイターのアンディ・フグさんですね。もうお亡くなりになってしまいましたけども、皆さんの記憶にはしっかり残ってるんじゃないでしょうか。ちょっとわからないよっていう方は K-1 アンディ・フグでぜひ YouTube で検索して動画を見てみてください。日本にね、多大なるこう影響を与えた、K-1 ファイターですよね。はい、これも同じく19歳の同じカラオケのバイトしてる時の写真でございますね。アンディ・フグさんとこのポーズで一緒に写真撮れたっていうのは結構価値があると思いますね。ちょっとこれは捨てられない写真ですね。はい、続きましては、僕18歳からもう今あんまやってないんですけど、お芝居の事務所とかいろいろ入ったり、こう18歳ぐらいからちょっとお芝居やったりしてたんですけど、その時にエキストラみたいな仕事で地元名古屋にいた時に地元のローカルの番組で共演させてもらったキャインさん、すごい。アンディ・フグさんと比べちゃダメですよ。こちらはもうちょっとね、引退されてると思うんですけど、当時グラビアアイドルみたいな形でね、結構人気だった川村ひかるさんっていうね、誰だそれ。 YouTube で検索してみてください。川村ひかるさん、なかなか素晴らしいスタイルをしておられるのでね、ぜひ。そしてこちら、中京テレビですね、中京テレビの板谷さんっていう方とキャインのね番組で共演させてもらった写真です。すみません、興味なかったです。僕もこう相変わらずロン毛な感じでちょっと生きてましたね、この頃は。ちょっと写真がね、ぼやっとしてますけども、すいません。もういいですね。あとね、ちょっと私ね、探してる人がいるんですね。ちょっとね、僕この人探してるんです。これ友達なんですけど、どこ行ったんですかね。会いたいんですよ、すごい。佐藤くんって言うんですけどね、佐藤くんと連絡が取れないんですね。佐藤くん、一緒にニューヨーク行った僕ですよ。見てますか。見てないと思いますけど、これ僕ですね。これレスリー・キーっていうね、写真家さんですね。レスリー・キーさんですね。こちらはニューヨークのモデルさんたちですけど、
佐藤くんをね探してるんですよ。ぜひどなたか見つけたよっていう方いらっしゃったらちょっとコメントくださいね。まあ、こんなね懐かしい写真が出てきたよっていうだけの動画ですいません。すいません。まあ、もしまたもっと面白い写真ないのかっていうことであればちょっとコメントください。まだまだありますから。ネタはたくさんあります。まあ、とにかく12月15日火曜日終わりました。本当にお疲れ様です。今日お休みだったという方は、ゆっくりできましたでしょうか。まあ明日からもしお仕事っていうことであればちょっと気合を入れて頑張りましょう。ね、引き続き今日も明日も仕事だという方は僕もそうですが一緒に頑張ってちょっと週末までしっかり乗り切りましょう。なんか写真を紹介しただけなのにすごいなんか息が上がってしまいました。すいません。大丈夫ですから。そしてあなたも大丈夫だから。大丈夫だよ。大丈夫。ちょっとは元気になったかな。元気出してくださいね。頑張りましょう一緒にね。ということでまた明日お会いしましょう。平山茂でした。おやすみなさい。おやすみなさい。おやすみなさい。